れで6匹になりました。そこへ山嵐がごそごそやってきました。ほら、これで7匹になりました。そこへ木の枝がバキバキ折れる音がしました。これで8匹になりました。手袋は今にも弾けそうです。8匹の動物たちがおじいさんの手袋で仲良く温まっていたその頃、おじいさんはようやく片方の手袋がないことに気がつきました。おじいさんが、ワンちゃんが、おじいさんの犬もおじいさんの手袋を探します。おじいさんより先に犬が手袋を見つけました。手袋はなんだかもぞもぞ動いています。ワンちゃん、すると手袋にいた動物たちが一斉に、おじいさんより、すると手袋に、あ、おじいさんだ。ここよ。ここ。あった。手袋見つけました。
おじいさんは手袋を拾い、また行き道を犬と歩いて行きました。おしまい。ではこれから元気に出てきてくれた動物たちとおじいさんを紹介していきますので、お名前を呼ばれたら前に出てきてください。では招き猫をしてくれたディー君、バンザーイ。